ででん、じゃじゃーん。お、テンションいいね、いいね、いいね、いいね。協力的ですね、今日は。なんか私がさ、うん、テンションがこう日によって違うみたいなイメージ植え付けないで。それさ、俺のさ、あのカメラ回ってないとテンション低いみたいなイメージを植え付けるのと同じ話ですか。あ、何そうやって、あ、仕返ししてきたの。いや、あれだってさ、うん、この間西田さんとかとさ、石井さんとかとさ、フォトウォーク行った時にさ、ネズミさん、あれは結構えげつないっすよねって言ってすぐ言った。どういうこと？え、あれはあそこまでなんか強く言わなくてもしょうがないっすよねみたいな。え、援護されたの？なんか僕を援護してくれた。あれはドリキンさん結構、ね、ネズミさん、あれはなんかえげつない追求でしたねみたいな感じで、ドリキンさんお気持ち察しますみたいな感じで、ですよねって言って、すごい傷を舐め合って。あ、何、みんなやっぱそういう感じってこと？いや、普通そうでしょ。オンオフてか、オンオフっていうほどオンオフないから。いや、なんかさ、違うのよ。それさ、なんか別に外部で、うん、そう、なんかオンオフしてればいいんだけど、私に対してのオンオフが、あ、あとか無視とかあるから。ないよ。なのになんかこういう時だけ、はい、寝てみせん。それも私に対する扱いが、それもうなんかもう傷にまっさらに悪い方向に持ってって悪やる。倍返しだ。めっちゃ倍返しだ。めっちゃ悪いやつだね。いや、そんで、うん、今日は緊急で動画を回しております、うん。それ使いたがるよね。そうそうそう、緊急で。なんか他の人の YouTube 見ちゃうと、うん、見てそういうこと言ってると笑っちゃうんだけど。そうそうそう、あ、これに影響されてんだ。そうそうそう、あのですね、うん、もう余裕がないんですよ今。なんで？心に。なんで？あの明日からの。そうそうそう。なのに散歩行っちゃった。そうそうそう。どんだけ明日からの準備をしなきゃいけないのに、この限られた時間で。何もしてない。どんだけ散歩プライオリティ我々。現実逃避だから。ちょっと明日から我々、まあ1週間ちょっとですか、9日ぐらいですか、はい、ちょっとオフランスに。なんかさ、あの、じゃあ褒めてあげる。ドリキンのなんか言い方が面白い、そう、私のツボ。なんか女性の真似する時とかの声変える時とか面白い。変えてないけど、あの店員さん、 この間店員さんってさ、これいりますか、いりますかっていう、なんかそんな、あの、女性ですっていう声を変えるっていうところが、わかんないけど、あんま自覚ないけど、たまになんかその誰かを真似するとき、あの、この間店員さんがさ、こうしたんだよってときに、なんかわかりやすいように店員さんの真似するときにちゃんと男性女性をこう声を変えるっていうところを、あんま自覚ないですけど、そう、うん、そう、なんかモノマネしてる感とかないけど、少なくともしてんなと思って一生懸命。まあいいや、そのトマで、はい、その行くんですよね、初めてのパリ、うん、パリス、ね、パリス、パリスってどっちで通じるんだろう。なんかパリスじゃない、パリで通じないの。あの、私本当にフランス語わかんないけど大丈夫かなって言ったら、大丈夫かって言ったら、はい、じゃあなんかその同僚とかにさ、はい、なんかバケーション行くんだっつってさ、うん、パリって言っても一応パリ、うん、パリス、パリって言うんだけど、だから何回か P がダメだと思うよ。何回か弾打ってると、うん、だいたい向こうが発射してくれて、でだんだん言ってくるとこっちも P が、うん、あれ破裂音が、私もね、なんか破裂音がね辛いらしいよ。パッって言わないと。パリスって。だから パリスって言うと、うん、パがあのファーファーみたいになるんじゃない。でもさ、そもそも数つけないじゃん我々は。えパリで、だからパリR も違うんじゃない。パーレ。あ、青だよ。走るのこれ。まあっていうとこ行くんですけど、うん、まあその発起人であるネズミさんに、うん、ちょっとその概要を語ってもらわないで、これからだから我々この散財小説はパリ編が始まるわけですよ。そうですね、はい。多分この次ぐらいから。はい。だから。あ、そうです。その前いきなりどうもっつって。なんか違う景色だったらそこが ややこしくなる。そうそうそう、だから一応その前置きと、はい、もうなんか別になんか準備そんなにやってしまえばかかんなそうな気はするんだけど、うん、毎回このしてない時のモヤモヤ、
気だけが焦るみたいな昨日気づいちゃって、なんかもうパリの行くとこのなんかあれをブックマークしなきゃいけないにすごい駆られて、うん、YouTube とかすごいずっと見たり、もうさネズミさんがめっちゃ調べるからさ、なんかフラグいっぱい立てなきゃみたいな気分になってさゾーンに入っちゃってすごいなんかなんかこう全部調べつく、全部調べなきゃみたいになっちゃって、俺も漏れなく漏れなく行けるようにしなきゃと思って怖くなってきて、片っ端からここ行きたい行きたいって言ったら、もうチャット GPT にここも行きたいらしいです、ここも行きたいらしいですってどんどん教え込んで自分が忘れても後で教えてもらえるように、ね、でさ久しぶりにさ、なんかそのリゾートじゃないところに行くもんだから、なんかもう知らないとこないぐらい調べた上でチョイスしたいみたいな、クロワッサンベストオブベスト食べたいとか貧乏根性で、貧乏根性でわざわざもうなんかクソ寒い中行くんだから絶対なんか、いやだからこういうのは、うん、もう1回目はもう慣れるために行くっていうか、うん、目を慣らしに行くぐらいで、本当に楽しかったらまた行けばいいじゃんぐらいな、うん、その方が楽しいんだと思う、 そうそうそう、心にゆとり戻る、ここにロンドン橋を絶対見てる、5分で見て次のところ行ってるみたいな、もう ツアーガイド張りのなんか、あそう今言ったけど、ちなみにフランスとロンドンも行くっていう話になったんですね。そうそうそう、だからあのロンドンの方が実はその2日しか2泊、うん、1泊最初1泊か2日って考えてて、あのちょっと足りないっていうことで2泊にしたんだけど、なんかもうその2泊にどれほど行けるかっていう、なんかそのなんかパリはそんなに詰め込んでないんだけど、でしかも日程的にも少し余裕を持って持ってってる、ね、そうだからまあ調べなくていいなと思って、まあ、調べたんだけど、うん、なんかフランスの方が分かりやすいのね、うん、区がこう区画があるからサンフランシスコにちょっと似てるっていうか、うん、こうディストリクトがこうサンフランシスコもあるじゃん、ミッションディストリクトとかさ、インナーリッチモンドとかさ、はいはい、なんか分かりやすいで、1区2区3区4区ってあパリはそうなんか丸くなってんのね、うん、でそう渦巻くようなあのカタツムリみたいな感じで、ああそういう感じなんだ、そうあのよくできてる、なんかクロワッサンになってる、おお一応カタツムリって言われてるみたいだけど、ねエスカルゴ、はいはいはい、うん、5番の目、京都が5番の目だけど、うん、パリは遠心状にこうなってってる、ね、うん、そうだね、だから1区2区だからこうでしかもこう治安のいいとこ、はい、何区とか言うもんね、なんとか、なんとか区みたいな、そうそうそう、1区2区3区でなんかその治安がいいところもこう分かりやすいっていうか、中心部のところが治安がいいとかさ、はいはいはい、なってるから、もうなんかそれ抑えればもういいやと思ってパリは、パリはロンドンの方が難しい、ロンドンがなんかちょっと散りばめられてて、なんか双方、うん、双方だけでいいやと思ったけど、違うとこ調べたら、あれなんかこっちも楽しそうだなとか、なんかノッティングヒル行きたいなとか、すごい、あとなんかアウトレット行きたいなとか、うん、ちょっとなんか行きたいところが遠いなと思って、うん、アウトレットちょっとね、やめようと思う。アウトレットはね、そしたらなんか気づいちゃったとか、自分そんなにアウトレットに興味ないから、いやいや、早く気づいてほしいみたいな。いやいや、それもあるんだけど、うん、結局もうこのグローバル社会で、うん、もうアウトレット多分どこ行っても、もう似たようなもんっていうか、そう、それね、ナパのアウトレットって行かないでしょ、もう、うん、このご時世、ね、なかなか。いや、なんか行ったら行ったら楽しいんだと思うんだけど、しかもさ、サイトで買えるって思うとね、で大量に買えるわけでもなく、その往復の時間と、そう、そなんかそのそそ移動料とか、うん、あの人件費を考えたかなそれで昨日の時点で気づいて、うん、ようやく気づいたから、そうって言われて、あようやく気づいた、こういうのはね、自ら気づきを与えることが重要、最近僕のテーマはなんか上から言うと何か言われたみたいになるけど、うん、自分からハッて気づいたらすごいこうモチベーションが上がるんですよ、仕事でも。最近そのなんか、うん、その手法をなんか、うん、あの磨こうとしてるんです。気づきね、そう、あでもね、私も最初からちょっとは気づいていたよだけど気づきたくない、行きたいっていう、うん、やってて、あそういうのもあるよね、そうだからそこを一回、うん、そこに人はどうしても時間かかるからなんか、ね、言うよ上からいやだからその行って、ね、ほらリアル店舗ってあんまり行かないし、うん、で結構さ高級ブランドだけどアウトレットってカジュアルに見れるから、うん、ガシガシ、うん、なんかそのなんかそのサイトで買う前になっても
なんか見れて想像がついてなんかサイトで買いやすいなっていうのもあったの。まあもちろんメリットはあるけどね、うん、ただそのまあただそれトータルバランスで今回それじゃないなと思って、うんうん、まあ次回それが次回でいいかなと思って。だってもうロンドンのホテルもさ、うん、ホテルの人もびっくりだと思うよ。なんだこいつ、なんかキャンセルしたり予約したりキャンセルしたり予約したりね。そうそうそう、うん、でロンドンもさ、でホテルが本当にそのもう大丈夫かなと思ってる。いっぱいある星の数ほどある中でどこにエリアを定めるか、その値段の良し悪しとか、あとエアビーとホテルどっちがいいかとか、すごいところからこう全部考えながらやるっていうかさ、はい、そう結局同じホテルを3回キャンセルしてそこに泊まることにしたけど、最初のホテル。そうそう、なかなか難しいです。結構ロンドンあれだよね、エリアによって、うん、あの違うっていうか値段が、もちろん安いいいところはエリアのいいところだと高くて、うん、いいんだよね。まあね、うん、だどっちにするかって、安くしてあのでもさ交通費考えたらなんか2人でさ移動して、まあ、地下鉄にしろ何にしろ千葉子も移動してたら結局その一泊分のプラス分になるんじゃないかってなって。そうなんですよ。下手したらウーバーとか使ったらもう一発でアウトだなと思って、うん、10分20分行くところ、徒歩で行けるところをさ、なんかホテルさ遠くにしちゃってウーバーでさ10分20分行ったら結構、いや今時さ考えてみても、今時これだけネットと情報がすごくなってて、うん、もうホテル側もちょっとやそっとでぼったくれなくなってるから、うん、あそうだね、みんなすごい同じようにリサーチをして最適にするから、うん、あのホテルの値段ってもうすごい最適化されてると思う。本当だって私は Google マップで Google、うん、ホテルとか全部決めてるのね、うん、なぜならばレビューがさ最適化されてて、あのどこのやつよりも信憑性が高いからっていう、ね、そういう意味では、うん、そのまあ、なんかすごいマニアックな話になっちゃうけど、うん、あのパリで泊まろうとした Airbnb を2箇所最後候補になって、ああ1個は初めて Airbnb にリストしますみたいな人、ほぼほぼ初めて、あそうそうそう、なんかもう先月からあのオープンしましたみたいな人で、なんか明らかに安いんだよね。あれ多分あの半年後には倍ぐらいになってるぐらいの値段で出してるけど、レビューもまだなくて、うんうん、あれは結構掘り出し物だったとは思う。そう。ただ狭いんだよね。狭いの。うん。うん、で結局純粋にレビューのいい方にしちゃったんだけど。そう。うん、あれはさ、うん、だそのまだこう鳴らし運転っていうか、うん、その出してる人が自信ないっていうから、うん、かなりこう安く締めにしといて。それにしてもやっぱり2個目の決めた方が私は最初から良くて、うん、最初にネックだったのはその間違えて。ヒーターないって書いてあったから、このご時世この季節にヒーターないってなってるから間違いなのか本当なのか確かめたいとか思って、そのいやでもね、エアビーはすごいね、すごいね、うんうん、今回なんか一番感動したのはエアビーのアプリかも、うん、なんかそのスマホでもタブレットでも、うん、PC でも、うん、どれも出来がいいし、何せあっちフランス語だけどかあれと自動翻訳はね、うん、自分の言語を入れとけばうもうなんかいかにも翻訳してますじゃなくて、うん、完全にその隠蔽されてるじゃん、うん、翻訳してる感じが、うん、だから自分はもう日本語でなんかなんていうの、あの普通に気軽にやってるように見えて、うん、向こうは向こうで多分全部フレンチで見てて、そうだね、それをこう勝手に裏が翻訳し合ってるっていう、うん、そうそう、あれも結構未来じゃん、ねえ、アプリのあるべき姿って、うん、助かる。だからしかもさ、まあ私一回さ、その2個目の今決めたやつでリスポンスが悪いって言ったってさ、時差があるから、でもよく時間見たら3時間後に私の方に帰ってきてて、私が問い合わせしたんだよね最初にね。最初ね、うん、あの予約をせずになんかここ暖房ないって書いてあるけど、うん、本当ですかみたいな、うん、冬場大丈夫なんですかみたいな、うん、したら帰ってきたのが3時間後。そうそう、
間違いでした、ごめんなさいねってこれ直したすぐ修正されたもんね、修正されたもん、そう、うん、まああんまり細かくみんな見ないのかもしれないけど、うん、私全部見るのなんか踏まなくてビビって、うん、だって穴がそなんかそのまあ、洗濯機と乾燥機があるないとかもやっぱり乾燥機はないけど洗濯機はあるとかさ、うん、結構いろいろそういうとこもみんな細かく書いてるからさ人は、うん、だそれもさ間違いじゃないかもと思っちゃって、うん、そうそうそう本当にないのかなと思って、でもまあレスポンス来たし、うんうん、そうでその次の日に、うん、僕が自分のアカウントで、うん、このドリキンアカウントで問い合わせしたんだよね、そうそうそう、で予約もそこの時はしたら、うん、で一応妻が前の日にもアクセスしてると思うんだけどみたいに言ったら、うん、予約する時に一人コンタクト来てる人いるんだけど、うん、これあなたの奥さんって言われて、うん、あそうそうですね、うん、ちゃんとなんかやり取りがスムーズだもんね、そうメッセージが早いから、そうなんかホテルよりも全然、ね、だってさエアビーえげつないじゃないか、この人は平均、うん、なんか返事を必ず何パーセントの確率で来ますとか、すごいあれ書いて、しかも何時間以内に平均返信来ますとかさ、うん、全部晒されるじゃん、そうそうそうやる人も必死だよね、必死だと思う、ただあれってレビューの星はね、なんかね結構トリッキーで、うん、1とか星は1とかしないんだけど、うん、内容を読むとディスってんのね、はいはいはい、あれってなんかあんのかな、星を1にするとなんか自分に対しても何かあんのかな、なんか恨み買っちゃう的な、いやいやそうじゃなくてそのレートのなんかがあんのかなと思って、えでもその星ってどっちの星、あそのエアビーうちら赤なんだけどね、いや違う青でいやいや歩きが赤と、これやってないかこれ、うん、押したから、うん、いやだから赤なんで、え違う押したらだから押す、いやだけど押さない間は向こう優先だ、じゃあだから 押してないからだはいはいはい、でで何だっけ、何何の話知らない、それなんかエアビーの、うん、エアビーのなんかそうそうレートの話ね、はい、いやだから全部その星だけ見ちゃうとダメで、うん、ちゃんと日本語翻訳かなんかして、うん、こうバーって読む、細かく見る、私読む、いやだからサイト日本語でやったらレビューも全部日本語出てくる、そうそうそう、だから全部読む、うん、うん、だいい情報も得られるし、周りになんかパン屋さんとか全部あるから歩いて地下鉄とかも使わなくて全然過ごしましたとか、なんか、まあ、レビューのコメントは本当に重要だね、そうそう、風呂が広くていいですよとか、そういう意味では結局あれだね、になんか日本人とか関係なくやっぱり、うん、なかなか低いレートはつけにくいっていう、あでもやっぱりトリップアドバイザーのレビューも絶対見るのね、エアビーはできないけど、うん、ホテル選ぶときはその時はほら優先順位がさ、うん、日本語とかできるのよ、はい、相当がね、はい、絶対日本語にする、あ日本人の、日本人のコメントそう、あそこから最初見る、あそれ重要ね、うん、だってやっぱり全然感覚が違うじゃない、風呂とかさ、こういうのがありますカルチャーギャップがある、そうそう、なんか汚いのとか全然平気な人たちが多いじゃない、やっぱ日本人綺麗好きな人多いから、なんかこういうのが髪の毛が一本ありましたとかさ、多分そういうの書かない人が多いと思うけど、日本人の人書いてくれるから私も気になるし、そもそも基準が違うからそう、基準が違うから、なるほどね、そういや大変参考になりますよ、あそうでした、で結果パリと、ロンドンに、はい、まあ、滞在すると、なんか本当はそれ以外にも、うん、なんかなんだっけベルギーだ、そうオランダ、オランダだ、そう全部なんかユーロスターで高速バスで、あ電車で2時間ぐらいで新幹線みたいなやつでしょ、うん、行けるからなんかいろいろ行こうとか思ったんだけど、うん、まあ、ロンドンだけでこんだけ精一杯だね、いやでもねやっぱり探しやすいからこそロンドンにしました、うん、あ、そうなんかね、ベルギーとかオランダとかそのニッチで楽しそうだなと思ったけど、もうちょっとなんか見出せなかった、ちょっと、うん、すぐにはだから今後はあれですか、これでハマったら、
ヨーロッパ方面を攻めていくんですか。もうなんか会社の人とかにもさ、うん、今日でもう仕事納めだから一足お先にみたいな今日もミーティングで言ってたらさ、うん、でちょっとバケーション行くんですって言って、うん、どこ行くのって言うから、うん、なんかあのパリ行こうかって言ったら、うん、みんななんかえカン君じゃないのみたいなちょっとバカにした感じで同じ同じ私は同じ周りにあれ今回リゾートじゃないんだちょっとバカにされてるよねあいつはカン君しか知らねえんじゃねえのわかるわあれカン君じゃないのププみたいそうそうそう違いますよねめっちゃバカにそうじゃないんですよでもさ気に入ったところを、うん、ある程度レピートで連続で行くのは、うん、僕は結構いいことだと思うんだよね、うん、だって私もですね1回目で見れることって、うん、結構表層しか見れないけど、うんうん、3、4回行くとだいぶ楽しめるそうそうだからもちろんほら長期に1ヶ月とか入れるんだったらさ、うん、いいと思うんですけどそうそうやっぱり、ね、それができないからこう短期でこうね、うん、単発でパンパン食うみたいなねそう、うん、レストランとかもそうじゃんそうだねやっぱ1回行って美味しいって言っても、うん、その1杯メニューはあるわけだ、うんまあ、でもだんだんクオリティ落ちていって悲しくなるっていうあれもあるよねそのパターンの方が多い、うん、まあということで、今日から、はいしばらくの間散財小説は、パリ編に突入しまして、はい、パリヨーロッパ編パリロンドン編に突入しまして、はい、ネズミさんはこれを機にカン君の Vlog をカン君やるカン君さすがに諦めたらねえこくなったらねえパリから新規ってやった方がいいんじゃんねえほんとパリさすがにこのタイミングでカン君編集するのつらいじゃんつらいいやだから最後さ体調崩したのがもうダメだったね、うんうん、あ熱中症になっちゃったから、うん、外出て暑い中外出てうろうろ、まあ、やるなら今日編集して出すからだけどもう今日荷造りしない荷造りだからね、うん、なんで、まあ、ちょっと慣れないヨーロッパなんで若干不安もありますけどスリには本当ご注意よマジ自分もだけどすごいらしいよスリマジっすか、うん、一応対策はいろいろ考えてきたけどなかなか難しいねでさスリとあとなんか高級レストランに1回ぐらい行くじゃん、うん、その時のさ清掃とか気になるよね確かにねなんかずっと小汚い格好してたいんだけど居心地のいい居心地のいい格好あのカリフォルニアスタイルでそうそうそうなんかパリだとお店に入れてもらえないんじゃないかっていう怖さがある窓口違うんじゃないまあねそうだねということでリネアンつきましたんでそんな感じでちょっとこれからバタバタ荷造りして行こうと思いますので、はい、ぜひ楽しみにしていただければと思いますはい、はい、じゃあそんな感じで、お前何映んない？こっちでやればいいの？いいよいいよ大丈夫。できます。Yeah, it's such a clap. And it's such a clap.